プリングが剥げてるの見えますね。まあ当たってね。ここですね、音がする。これ不均一なんですよ、これ。ああ、うん、そうだね。で、電柱調整じゃないショックってこうなっちゃうんですね。ショックが長いと。で、外れないようになってるわけですけど、最初はここが柔らかいんですよね。で、ここは硬くなるんですね、こっち。で、この柔らかいところが最初の縮んだ時にカチカチ当たるんですよ。なるほど。で、最初のうちはこの塗装があるから塗装同士でぶつかっても音がしないんですけど、ここみたいにこんな感じで垂れてるでしょ。ああいうとこがぶつかって、だんだん鉄同士が通るんですよ、下と上で。なるほど。それでカチカチ音がするっていうのがほとんどなんですね。なるほど。カットしましょうか。そこの塗装が取れてるところが当たってて取れちゃうわけですよね。銀が冷めてるわけですよね。今だってここだって字が出ちゃってるので。はい、そうですよね。頭の地幅が。そうですよね。だからそこをちょっと埋めましょうよ。っていうことなんですけど、でもその土さんの言ってる音とは違いますよ。治るかもしれないよ。僕の持ってたさっきの音時の音もしたいでしょ。あの音は消えるけど、多分でも違ってる色ですね。そしたらまた考えましょう。だから外して中央巻く必要性もないね。下は剥げてないんで。はいはいはい。下は全然剥げてない。はい、今ハゲです。2回打ちました。で、旋回密着もこれも何キロ使いましたっけ、これ差し込みね、1万6000、7000ぐらい。そうそうそう。ずーっと向こうに鏡を映して、で、どっかの鏡に違う人が映ってるっていうね。怖いっすよね。そう、怖い。こんな人が顔が映ってる。消える。固まっちゃった。ありがとうございます。わかりました。これ便利ですよね。便利。説明を受けて、わかりましたって言って、最終的にマーク T さんがやるじゃないですか。で、質問で、ツッチーさん何してるんですかって言っちゃうんで。買ってくれるんですけど、こんなの。これちょっととりあえずさっきの剥げてる部分につけてつけてみましょう。前合わなかったらどうかな。考えてみるとね、このシリーズ4の特徴なのかもしれないですね。みんなこっちなんですよ。でもさ、これがさ、これがさ、スウェーバーみたいだよね。なんかでっかい巨大なスウェーバーみたいな。スタビライザーみたいな。トーションビームっていうの考えた足ですよ、これ。でもスタビですよね、それね。いわゆる。まあ、スタビですよね。じゃあ、音楽にした方がいいですよ。そうだね。バイクさ、ストップして。車高が左の方が左の方が長かったので、ちょっと背中に来る。左の方が長かったので、左の方が低かったので、右を低くするようにしました。面白いね、今ね、伸びるし。こっちが下がりすぎちゃったらもう一回上げなさい。すいませんね。
これ一瞬の後かな。じゃあお願いします。気持ち悪いね、バッテンさんが。マジこっちが1ミリ。バッチリじゃないですか。すげえ乗り心地いいっすよ。もう関係ありますよ、そういうのって。なんかすごい良かったし、ちょっと話したけど。すごいですね、一発で。さすがマッピーさん。